3年青と申します。3年と呼んでください。3回ほど申します。3と呼んでください。ヤンヤンマンと申します。ヤンヤンと呼んでください。ウェイヤンと申します。ウェイヤンと呼んでください。よろしくお願いします。バザーの中央でアニューサのボンボを勉強しました。その後、友達と一緒に体操をしました。体操をしてから歌を歌いました。週末に先生と友達と一緒に遊園地へ遊びました。とても楽しかったです。そして友達たちとサッカーをしました。